どうもマツケンです。今回はね、こちら紹介します。カスケードというメーカーの折りたたみテーブルですね。2900円弱ぐらいで購入しております。2022年年明けすぐぐらいからもう季節系の商品のところはキャンプギアだったり夏のねレジャー用品っていうのが並び始めるんですけど、こういったアウトドアグッズもちょこちょこ登場しておりまして、コールマンだったりメジャーどころの製品も売ってるんですけど、ちょっと聞き慣れないメーカーのものですが、一部ね、こういったギア系のものも出ております。カスケードっていうメーカーのは初めてかな、買うのは。今回はね、こちらちょっと紹介していきます。中はこんな感じで袋にまとまっております。この状態で、サイズ感なんですけど、横幅が12センチで長さが56センチになります。結構大きめですね。なんで天板の幅はこれがね 53.9×54.9 っていう風になってますんで、まあこれぐらいの天板っていう感じになります。はい、で重さは 0.97kg です。なので 1kg 一応切ってます。持った感じもね、サイズ感ほど重さは感じないんで、一応素材的には軽い部類にはなるんじゃないですかね。折りたたみの足、こちら天板用の支柱ですね。これが2本入ってます。天板はこんな感じです。これのポイントはここ2箇所ドリンクホルダーついてるのと、あと真ん中部分がメッシュになってるとこですかね。うん、個人的にこのメッシュの感じは好きです。はい、では組み立てていきます。ここら辺の構造はヘリノックスの同じようなテーブルと変わらないですね。分かりにくいですけど、ここにね色のシールが貼ってあるんで、これ通りはめればいいですね。はい、コーヒーをお願いします。おいしょ、おいしょ。はい、ありがとうございます。ということで組み立てて、みました。ドリンクホルダーもね2つついてますけど、普通に使えますね。でこれドリンクホルダーの深さがちょうど指分ぐらいなんですよね。この部分ぐらいしか中に入ってない状態なんで、コンビニのカフェラテとかコーヒーとかだとスポット入ります。缶とかね、は大丈夫そうですけど、この類のタンブラーだったりはちょっとね直径が太いやつだと入らないかもしれません。はい、こういったタンブラーだったり飲み物ってこの手のねテーブルと相性すごく悪くて、置き場なんか怖いじゃないですか。うん、真ん中に置いてもゆらゆらするんで、まあ、これがあるだけでだいぶ安心感はあると思います。はい、天板部分の大きさなんですけど、この縦が 53.9cm、 横が 54.9cm です。で高さは37.6 なんで、こういった折りたたみの椅子とちょうどいい高さになりますね。この天板の耐荷重は 22.7kg ということになってます。そこまで重いのはねさすがに乗せれそうにないんで、うん、物を置いたりだとかご飯食べたりだとか軽いものって感じになりますかね。パソコンで作業できるかっていうことなんですが、タイピングをしこだまやる方はちょっとできないですね。揺れます。
なのでこれは結構煩わしいと思うので、もっとちゃんとしたテーブルが必要になると思うんですけど、動画編集って意外とそんなに激しいキーボード操作ではないので、スワイプしたりピンチイン、ピンチアウトとかそういったものが多いので、ね、全然いけそう。高さとかはね、この椅子とちょうどよくマッチしてます。ドリンクもここに定位置ができるんで、なんかうっかりここら辺に置いたものがすっ飛んでったりみたいなこともなくね、まあいい仕様だなと思います。ただ、まあ、2箇所穴開いちゃってるんで、13インチの MacBook Air だったら、まあ、ギリギリ大丈夫なんですけど、これより大きいラップトップだったら、ちょっとここら辺も干渉して使いにくいかもしれません、はい。この上で簡単な調理というか、カップラーメンにお湯入れたりとか、コーヒー入れたりとかっていう作業は全然できると思います、はい。高さは本当ちょうどいいです。ということで今回はカスケードのキャンプ用のテーブルですね、紹介してみました、まあ、価格3000円切るぐらいの安い感じなんですけど、まあ、この展開とか撤収した時のね、折りたたんだ時の構造だったり仕組みだったりはもうハイブランドのものと全然変わらずっていう感じなんで、全然使っててなんかストレスないというか、うん、特に現時点で悪い部分っていうのは見当たらないですね。このドリンクホルダーも地味に便利です、うん、やっぱりこういったテーブル広げるときって飲み物とセットだと思うんですけど、まあ、このねドリンクホルダーがないと置き場所がやっぱり定まらなくてこぼしちゃう可能性っていうのもね、大いにあると思うんですけど、ここでやっぱ定位置が決まるっていうのはすごくいいなと思いました。強いて言えば端っことかにして欲しかった。真ん中にこれが2個あると、うん、パソコン開いた時ギリギリだったりとか、もっとねなんか広げて何かしたい時にはこれが逆に邪魔になってくるんで、これは端っこについてくれたらよかったかなと思います。これのメッシュになってますけど、うん、まあ頑丈な素材でね別に悪くないと思います。ところどころねやっぱ安いんで縫製の仕上げとかステッチの歪みとかっていうのはねあるんですけど、まあ安いんでね、いいんじゃないでしょうか。コスパ重視で特にブランドのこだわりがない方っていうのはね、試しに買ってみるのもいいんじゃないでしょうか。コンパクトに折りたためて持ち運びしやすいよっていうところと、ドリンクホルダーついてますよっていうところですね。あとはテーブルの足なんですけど、サンドフィートと呼ばれるなんか砂浜でグッと定着するような足の形をしてるみたいなんで、一応その3つがこのテーブルの特徴かなと思います。あとこの天板のメッシュのところですね、ここがなんか個人的にはいいなと思いました。はい、ということで気になる方はぜひチェックしてみてください。このね、ベルクロめっちゃいいっす。登山とかハイキングとか、自分一人でどっか移動して、出先で展開して使うみたいな感じだとこれはさすがにね大きいんですけど、そうじゃなかったら例えば庭先でとか車で移動してそこから少し荷物を持ち運んで使うよっていう場合だと、これぐらいサイズあった方が多分使う時に使いやすいと思います、うん。まあ、基本的には車にこのまま突っ込んでおいて必要な時に出して使うみたいな感じになると思うんで、はい。生地の質感とか、まあ、色味とかもね、全然悪くないと思います。はい、
今日外でねちょっと撮影してきたんですけど、その前ですね、午前中に朝食イタリアのキッキリッキーの方に行ってちょっとね動画の編集作業をしてたんですけど、そしたら桃地浜ストアっていう福岡のローカルのね朝の情報番組があるんですけど、そこの生中継が店舗で入ってて、キッキリッキーの同じ店舗の場所でお蕎麦屋さんが営業が始まるんですよね。で今日はそのお蕎麦屋さんのロケみたいな生中継が入ってまして、それ全然知らなくてもうひたすらね動画編集をそこでさせてもらってたんですけど、そしたら福岡にお住まいの方でこのチャンネルのことも知っててくれてる方が桃地浜ストアを見て映ってましたよねみたいな、僕どんな映り方してたか分かんないんですけど映り込みをしてたみたいです。ここら辺に QR コードとかで、ね、チャンネル登録お願いしますとか書いとけばよかったですね。はい、福岡に住んでる人以外は何残っちゃって話なんですけど、桃地浜ストアに出たそうです。私ありがとうございます。そんな感じで今回はちょっと短いですけどもう終わりになります。最後までご視聴ありがとうございました。このチャンネルではコストコで買ったものをいろいろ紹介してますので、まだチャンネル登録してないんですけどっていう方はぜひねチャンネル登録して動画チェックしていただけると嬉しいです。この動画参考になりましたらグッドかバッドか画面の下にねボタンありますんで、どちらか押してこの動画のね評価をしてもらえたらなと思います。それではまた次の動画でお会いしましょう。